どうも、まるこばさんです。はい、本日は乳がんになって奇跡が起きたお話をする回です。まずね、今回お話しするにあたって宝塚歌劇団は切っても切れないので、少し説明を入れつつやっていきますので、奇跡が起きるまでの前置きが長いです。ごめんね。あとタイトルにあるキャンサーギフトという言葉ですが、おっぱい動画の冒頭でお話した時にね、コメントいただいたんです。それはキャンサーギフトですね。キャンサーギフト調べたらね、がんからの贈り物とか、がんを経験したからこそ得られるものと書いてて、こんな言葉あるんやと。これは動画作る時に絶対使おうと。いや、まあ確かにね、乳がんになってからこうやってたくさんの方と YouTube を通して交流できるようになったしね、この一人でいていたチャンネルにもたくさんの方にご訪問いただいてますしね、なんか毎日充実してる感じはありますよ。代わりに今抗がん剤で若干体力が削ぎ落とされてますけどね。がんに限らずだけども、病気になっていられるものは確かにありますよね。皆様にもキャンサーギフト届きますように。で、どこから話そうかなと思っておりましたが、とりあえずね、宝塚歌劇団とはというところからお話していきましょうか。定期的にテレビとかで紹介されてるので、なんとなく知ってる方も多いと思います。毎回流れて、女のその宝塚とかいうやつね。なんで毎回スミレの花なんでしょうね。時は遡ること明治44年、阪急電車、阪急百貨店、東宝グループなどを建設していた小林一三氏が兵庫県宝塚市に宝塚温泉というのを作りました。そう、実は温泉の町だったんですね。当時でいうと、こういった施設は娯楽目的に最適で、たくさんの方が楽しんでいたと思われます。そして大正3年、もっと楽しめるものを作りたいなということで、温室プールを目玉にした洋館パラダイスを作りました。すごくハイカラでしょうね。だいたいこんな感じで、体育館の床がプールみたいな構造だったようです。これでもっとたくさんの人が来るぞと喜んでいましたが、男女共演は野蛮禁止、おい、この3つめっちゃ冷えるぞ。温水設備ないやないか。2階から競技を見物するのはいかがなものかと、まあ当時の価値観から批判される部分もあり、大失敗でした。特にこの温水設備がないというのが痛手で、人が来ない。2ヶ月で閉館に追い込まれました。しかし失敗は成功のもと、ここで諦めないのが小林一三氏です。じゃあこのさ、ここを劇場にしてさ、なんか雪男がどうよ。今人気のさ、三越さんがやってる少年音楽隊、あれを真似て前に宝塚昇華隊作ったじゃん。女の子だけで何か実をやってもらうのはどうよ。やっぱり誰もが知ってる桃太郎をモチーフに。そして同年4月1日、プールに蓋をし、客席に脱衣所は舞台となり、どんぶらこ公演。失敗から誕生したのがこの少女歌劇団、後の宝塚歌劇団なのですね。その後も大勢のお客さんを楽しませながら、火事になってもめげずに、体験したついでに遊園地も一緒に増築しながら、日本で初めてのレビュー、モンパリを公演。当時日本にない華やかさと音楽、男装の霊人、豪華な衣装の数々、関西で周知のごとく広まり、また学校を作り、劇団員を養育するということも始めました。昭和に入り、戦争で閉鎖になったりもしましたが、戦後
けでなく日本中で有名になったのはベルサイユのバラです。ベルサイユのバラと宝塚歌劇団の恐ろしいほどのマッチっぷりにベルバラファン、宝塚ファンは大熱狂しました。そして宝塚歌劇団は超完璧な夢の世界を演出するエンターテイナー劇団へと発展し、現在に至っております。いろいろファッションだけど大体合ってるはず。宝塚と出会ったのは小学5年生。姉の高校受験の息抜きにと母親がチケットを取ってきたのが最初です。忘れもしない花組の劇、あの日バラ一輪とショーザ・デビュースコープ、当時のトップスター高潮智恵さんのさよなら公演でした。まあ姉と二人で大発狂ですよ。その日からどっぷり塚ファンですよ。だいたいゆりちゃんが対談するまで見てたかな。多分20代ぐらいやと思うけど、この後はいろんなものに走ったのを得て、現在はもみあげが大好き。ルパン三世のファンになって幾年後、30代後半の時に昔交流のあったピーちゃんとツイッターで再会。ツイッターで再会ってすごいよね。会わない間に塚ファンになっていたピーちゃん、私がその直後割と近い場所に引っ越したのもあって、ちょくちょくピーちゃんと自宅で上映会になるものを始めました。これがめっちゃ楽しい。見てなくて誰が誰だかわからないけど、やっぱり宝塚見るのは楽しいっす。マルコさん、マルコさん、宝塚ってルパン先生やりますよ。なんだってしかもちょっとお披露目公演でルパン先生、すごく意外です。なんかイメージとしてはお披露目公演では手堅いものをやって、ルパン先生とかアニメとかのコラボ的なものはピントップになって組の色が固まってからと思っていたので驚きました。宝塚でルパン三世、何この萌えと萌えのコラボ、大徳私徳ですか。しかしこのルパン三世を上映する雪組さんはあまり見ていなかったので、雪組の TVP 見ますか。見ます。絞れたおっさんが未知の世界に飛び込んで新しい自分を発見するみたいなストーリーですね。ちなみに私の中でこの原作映画のシャルウィーダンスといえば、劇団時代にちょうどテレビで放送される機会があって、いきなりそれを見てあらすじと感想文を書いて提出するようにと宿題出されて、仕事帰りに同期の家でメモりながら放送を見たという記憶しかございません。え、劇団時代って何？ということは何ですか？バラエティな質問に面白く答えました後編をご覧ください。で、このシャルウィーダンスの海外映画版を宝塚版で上演していたということで、この主人公が恋をする相手がルパン役をされるチリちゃんだと。この時のチリちゃんはですね、マリコさんはルパンが好きだからチリちゃんも好きになるかもということで、チリちゃんが出てる声 DVD を持ってきてくれたのですが、いざ見てみたらですね、この面白い役やってる人誰
すごく暑苦しいキャラクターがおりまして、日本版だと竹中直人さんが演じられていたといえば、どれほど暑苦しいキャラクターか見ていない方でも伝わると思いますが、その役をされていたのが夢の聖火様でございます。初めて見るトモミンがこれというのもなかなかすごいですが、もうこの暑苦しさに圧倒されまして、正直今の宝塚にもこんな人いるんだと衝撃を受けました。でその後流れで2幕目のショーも拝見していたのですが、私ずっとなんかこの人気になるとずっと言ってました。それからトモミンが出てる DVD をたくさん持ってきてくれまして、ピーちゃんが持っていない声は私も買うほどでした。もともと星組にいた男役スターさんですが、私がハマる1年ほど前に雪組に組替えしてこられました。ちなみにルパン役のチリちゃんと同期です。え、同期情報とか必要かって？同期というだけでなんかファンはテンション上がるんですよ。そういうもんなんです。ルパン三世の公演が始まるまでに、私は夢の聖火さんの出演してる公演を星組時代から黙々と見続けました。嘘です、かなりわめいてました。全部見れてないのですけどね、それはもうキモいぐらいに見続けて、見れば見るほどトモミンの魅力にハマっていったのでございます。この頃にルパン役のチリちゃんの前のトップさんのさよなら公演も誘われて見に行きましたが、ずっとトモミンを双眼鏡で追ってましたね。ちなみに一番好きなのはブラックジャック許されざる者への短歌のアイロン公爵です。恋愛患者の複雑な男女のやりとりがあるのですが、一人してもらうと多分全くわからないだろう難しいその心情がすごく伝わりやすくて、もう好きです。髪の毛とか草とか大気も好きです。初演も良かったけどサインも好きです。あとショーだったらロバボサノバの悪い泥棒さん、主人公は貴族でこのライバル的な存在なんですけど、これから応援しようと思って
ていた矢先に退団されてしまう場合、長年応援してきた実績がない分、この思いのやり場がないわけですよ。なんかこう消化不良の状態で推しの方が退団されてしまうと、もう共有できるファンを見つけられないのですよ。ファンの推しは退団後、推しが舞台やテレビ等で活動したら引き続き応援して、他の推しに行く、推しはいないけど宝塚を見る、宝塚自体を卒業するという流れになるので、ここよ、ここ。退団後何か活動されるのであれば、ここで応援できるなと思っていたのですが、たまに OG の Twitter やらインスタでお食事会とかに参加されていたり、女優活動されている方の声を見に来てくれたとかで、さりげなく映ってはおりますが、退団後はご結婚されて、お子様もお生まれになって、幸せなご家庭を築いているようです。ルパン三世の公演は2回観劇できました。というのもですね、まあいろいろ理由はあるのですが、トップお披露目、タモミンの対談、ルパンファン、その方がちょっとあの2番手さんが組み替えしてきたとかね、そういうのとかいろいろ重なって、東京公演は案の定チケットなん、というかチケット取れず、1回は D ちゃんが貸切公演当たったので見に来ませんかと金がかったお誘いと、もう1回はトモミンのファンクラブの方から買いました。そうです、ファンクラブには入れなかったのですが、私唯一せめて叶えたかったのがございまして、それがファンクラブで開催されるお茶会。そうです、ファンクラブに入っていると公演前にお茶会が開催されるのです。私はどうしてもどうしてもラストお茶会に行きたくて行きたくて、ファンクラブの方とつながりました。唯一の救いでしたね、お茶会。本当に最後のお茶会に参加できてよかったです。白いスーツが素敵でした。ちなみにこの最後のお茶会で私絶対泣くかもと思っていましたが、大爆笑でした。もう私も大爆笑、ファンの方全員大爆笑、大爆笑に次ぐ大爆笑でお茶会が終わりました。何がどう大爆笑なのと聞かれても、これうまく説明できません。トモミンの喋り方が面白いとしか。このお茶会で来てくれた方全員と握手をしてくれまして、間近で見るトモミンは太陽のように眩しくてキラキラしてて、手がちょっと冷えてました。ちなみに王さんは緊張しすぎて、あはー、ありがとうございますとしか言えませんでした。もう何がありがとうございますなのか分かりませんが、多分あの短い間だったけど、男役トモミンを応援させてもらえてありがとうと言いたかったのでしょう。こうして私の短かったトモミンファン期間は終わらなかったんだな。まあちょっとあの他の男役さんにもうつつを抜かしましたが、消化不良というのと、あとね、やっぱりルパン三世ファンつながりで、スカルパンを見たことないですというルパン仲間と仲良くなると上映会をしたくなりますよね、というのが現在まで続いておりまして、ルパン三世役もいいけど銭形役のトモミも推しです。もう何年も経ってますが、トモミ推しが止まらない。そこから宝塚に興味を持ってくれる方もいて、一緒に公演を見に行ったりもするし、上映会をしたりしております。最近はコロナとおばさんの治療でなかなかできないですけどね。長い、ここまでが長いですね、すいません。いやもう語るのはこの一度きりやと思うので、悔いのないようにきっちり喋りたいのですみません。そんなこんなで現在乳がん発覚して1年が過ぎましたが、抗がん剤が始まった頃にですね、乳がんになって知り合った友達からとある動画が届きました。ちょうど
校の時買い物行こうと商店街を歩いててですね、メッセージに気づいて立ち止まってみたんですね。ん？なんか白い画面。どうか？ん？下から現れたのはタモミンです。ちなみにタモミンアンテナがついておりますので、この顔が出てきた瞬間、あ、タモミンだと心の中でつぶやきました。で、現役時代だと髪が短いので、これは現在のトモミン？でも見たことない映像だなとのんきに思っておりましたが、パニックのあまり商店街の道を右往左往ですよ。そうです、マルフォおばさん宛てに応援メッセージ動画をトモミンが撮影してくれたのです。パニックのまま買い物に行きましたが、店内を言うもなくぐるぐるするぐらい動揺しました。これは夢でしょうか、夢のだけに。本当に何が起こったのかおばさんわけが分かりませんでしたが、友達がちょこちょこ人を介してトモミンとつながっておりまして、 YouTube で乳がん動画を作ってみんな励ましてくれる救世主なんです。その方が抗がん剤治療するのでサインをお願いできないでしょうかと、ちょっとかなり漏らしておりますが、そう言ってトモミンにお願いしたところ、どうする？